はい、どうも、キテです。本日もご視聴いただき、ありがとうございます。はい、今日はですね、今からメイクの撮影が1件入ってまして、それに向けて準備をしていこうと思うんですけど、最近の毎日メイクをやっていこうと思います。題しまして、2021年春、荒地の魔女からハウルになれる僕の毎日メイク。では早速やっていきましょう。スタート。はい、では準備始めていきます。今スキンケア終わってる状態で、カラコンは今日はハッパクリスティンのヘーゼル系のカラーを使ってます。ここに名前書いておきます。しかも今日時間ないから、ちょっとね、急ぎ目でやっていきますよ。まず下地、こちら毛穴パテ職人毛穴崩れ防止下地を使っていきます。これはね、フージのコラボ動画で使ってて、フージが。それでめっちゃ良かったから、そっから使ってます。皮脂崩れあんまり確かにしないし、テクスチャーが割と、なんだろう、しっとり系なので、これちょっとフージの真似してるんだけど、しっとり系だから、すごいね、持ちが良くて、最近これ安いし、コスパいいので使ってます。はい、お次ですね、こちら、クリオのポレプライマーを使っていきます。結構ね、これしっかりつく感じになってるし、めちゃくちゃマットになるので、僕は鼻とかおでことか、テカりやすい場所だけこれを先に仕込んでおきます。はい、お次ファンデーション、こちらですね。フィットミー。メイベリンフィットミーリキッドファンデーション R112 番を使っていきます。これ未だにさ、僕の紹介動画見てくれてる方多いと思うんですけど、マジでこれ本当に、薄付きでカバー力高くて、落ちにくくてっていう感じで、僕の場合なんか結構、メイク工程が多いので、1回のファンデーションで、ベタってついちゃうと、跡がね、結構響いたりするんですよ。なので、こんぐらいのなんか軽めのテクスチャの方が僕は好きで、動画撮った後もこれを本当に毎日使ってます。コスパいいし、パウダリーだし、今の時期すごいいいですよね。で、指でこうやってさーって広げて、このね、クッションファンデのパフで伸ばしてます、いつも。ちょっと今なんか爪が長いよな、マジで。なんか先日福岡のね、リングのお渡し会のイベントを開催したんですけど、その時に、飛行機で行ったんですよ。で、飛行機乗ったのが本当にめちゃくちゃ久々で、空港のさ、Wi-Fi を使ったんですよ。無料でこう飛んでるやつ。したらそっからなんかさ、なんか、携帯ハッキングされたっぽくて。いや、わかんないよ。本当かわかんないけど、あなたの携帯が危険に侵されてる可能性がありますってなんか表示が出てくるんですよ、上にパッて。今も出てるんだけど。それがさ、ちょっとなんか心配なんだよね。大丈夫なんかなみたいな。なんとかなる。はい。で、こんな感じで全体に薄く広げていきました。お次ですね、こちら。カバーマークフローレスフィットファンデーションの FR10 番を使っていきます。ほら、綺麗。あ、ルータン。ルータン。出てきたの、ルータン。出てきたの、ルータン。にゃーっつって。はい、ではお次にこちらのユイラのフローレスクリーミーコンシーラーのライト1番を使ってハイライト部分に塗っていきます。さっきあんだけカバーしたのにまだカバーするのと思うかもしれないけど、これは、まあ、カバーの効果もあるけど、色がめちゃめちゃ白いんですよ。だから、ハイライト効果ですね。シェーディングする前にまず色を白くしちゃうんですよ。高い部分だけ。そうすることで時間経っても凹凸感が消えなかったりとか、顔がね、自然に立体感出るので、僕は毎回そういう風にしてます。よいしょ、でしたー。にゃー。では次こちらですね。MAC のライトフルシーコーラルガラスファンデーションの、NC20 番を使っていきます。これレフィルなんですけども、レフィルの方が持ち運びしやすくて、レフィルを最近もうこのまま使っちゃってます。で、これで上からね、パウダーファンデーションをしていきます。厚塗りだなと思うでしょ。マジ崩れないんですよ、これ本当に。めちゃめちゃ崩れないし、全部ね、薄く広げてるし、ポイントでカバーしてるから、メイクした後ね、マジ見ててくださいね。全然厚塗り感なくメイクできてるから。はい。こんな感じで、もう完全な陶器肌。で、お次ですね、パウダーはこちらのサナエクセルのエクスターリッチパウダーのピーチグローを使っていきます。もうこのパウダーが多分前も紹介したよね。めちゃめちゃ良くて。これいつも期間限定に出るんですよ。常にある商品ではなくて。で、前一回使っててめちゃくちゃ良くて、でも一個しか買ってなかったから、僕が買い足そうと思った頃にはもうなくなってたんですよ。これ本当にね、いつも僕ハイライトで顔磨くじゃないですか。その工程がこれはいらない。なぜなら、もともとこれにハイライトが入ってるから。
細かいパールが入ってるので、こうやって自然とねツヤ感を出してくれるんですよ。だし粒子がめちゃくちゃ細かいから、パウダーファンデとかあとリキッドのファンデーションで埋まらなかったところにこのパウダーが入り込んでくれるので、めちゃめちゃもうこれやっただけでもうマジ陶器肌、ファンデした段階で、ファンデコンシーラーの段階でもう陶器になってるから、もうこれやったらもうガラス肌になる。こんな感じで自然とツヤ感を出してくれるんですよ。めちゃくちゃ良くて、これ本当に。はい、次、シェーディング、こちら、アートクラストバイオルダンシェーディングパウダー使っていきます。もうこれはね、まあ安定ですね。もう紹介しなくてもみんな知ってると思う。僕のね、視聴者さん皆さん知ってると思います。なんならみんな持ってると思う。すでに。自分が一番出したい場所から、僕ね、こだしたいので、ここに入れてから全体に広げていく。で、僕はいつも基本的にこの2色しか使わないです。2色の真ん中をいつも使ってやってます。まず全体をね、白くしてしまって、そっから僕は影をひたすら足すっていうタイプのメイク法なので、そういう風にしていきます。で、顎をね、僕出したいので、いつもこういう風に丸く顎を出してあげます。で、鼻筋も同じカラーを使って、もう根元から僕はがっつりとしていきます。で、最近はね、この空白をもう全部埋めちゃうぐらいの勢いにしてます。結構彫り深に見せたくて、まずね、僕鼻が曲がってるので鼻をね、まっすぐに強調してあげてから、鼻先を V の字にちっちゃくして上につなげる感じで、この程度してます。極力ね、極力細く。めっちゃ細くなったでしょ。鼻下に影をね、入れていきます。あとこれ、輪中の影をね、描きます。あと下唇の下も影を描きます。で、大きめなブラシで叩きます。この時にパウダー払いながら、あとは、ノーズシャドウとかをこうやってなじませながら、自然な立体感を作っていきます。うん。はい、次、眉毛こちら。変わらず、サナエクセルのパウダーペンシルアイブロウ EX のグレイッシュブラウンを使っていきます。一時期ね、僕このキルブロウ、クリオのキルブロウに浮気しちゃったんですけど、やっぱりこっちの方が、いくらパウダーしててもしっかりと発色してくれるし、細いからもともとこうやって。だから、描きやすいなと思って、やっぱこっちに戻ってきちゃいました。なんか、めっちゃ発色ちゃんとしてくれるから、僕パウダー結構いっぱいつけちゃうので、キルブローだとパウダーを多めにつけるとあんまり発色してくれなかったんですよ。だからこれがやっぱ一番ね、安定に描きやすくて。で、戻っちゃいました。ごめんね、クリオ。まずこうやってね、輪郭をまず描いちゃいます。最近の眉毛は相変わらずミンギ眉毛を意識してます。こう太めな力強い上に上がった感じの眉毛。ここシャキーンみたいな感じの眉毛にしてます。で、僕はいつも描き方としては、下を埋めて、ここに前尻埋めて、この輪郭をまず描いちゃうんですよ、眉毛の。こうやって。で、間を埋めていく感じ。アートメイクしてるから、眉毛描かなくていいんですねっていう人いるけど、僕はもう完全に毎回、綺麗にちゃんと描いてます。ちゃんとこうやって眉毛がね、しっかり描いてあると、精神が安定する。本当に。はい、じゃ次。キャンメイクのミックスアイブロウ03番のこちらの一番黒いカラーを使っていきます。これもね、もうずっと変わらず使ってますね。多分、2、3年変わってないと思う。このね、下側から埋めてあげまーす。で、付け足さずに、この前頭に向かって、グラデーションにしていく。で、めっちゃね、工程変だと思うんだけど、この眉毛描いたじゃないですか、ブラシ。まんま、付け足さずに、口角を描いちゃいます。笑ってしもた。色がね、ちょうどいいんですよ、この色が。つけすぎるとなんかあれだから、もういつも僕眉毛した後、もうまんまもう口に入っちゃいます、これ。M 字リップのこのね、口角ラインをこれで描いちゃいます、先に。あと下にもね、影を付け加えちゃいます。時短メイクのコツはですね、メイク道具を出しとくんですよ。使うやつ全部。なんで出してないんだ我。で、次こちらのエクセルのスキニーリッチライナーのグレージュで、毛をかけ足していきます。見えてます？これやっぱ慣れない方多いらしくて、ほんと皆さんね、苦戦されてると思うんですけど、慣れたらね、マジ簡単ですよ、ほんとに。もう毛を自分で描いてるって思いながら、立体感をイメージしながら描くんですよ。イメージが大事。ほんとに。イメージをしながら描くと、ほんとに綺麗に毛になってくれます。こんな感じで。
本当気になってくれるよ。こんな感じで今日眉毛調子よくない？マジですごい調子いい今日眉毛。どうしよう。で、シャドウなんですが、シャドウはこちらのクリオプルアイパレットミニの02番ロージーヘイズってカラーを使用していきます。最近これをね安定に使っていまして、めちゃめちゃやっぱ色が良くて、これ本当にまずねこちらのピンクのカラーを塗っていきます。これも全体に結構幅広めにね塗っちゃうんですよ。もうこの眉下ギリギリぐらいまで塗っちゃいます。イメージはこっからグラデーションっぽくなるように縦のグラデーションを意識して塗っていきます。でもこの時点でまだね30分しか経ってないから結構調子いいかも。下も囲むように塗っていきます。じゃあお次にこちらのピンク系のラメを、こちらもね幅広く全体にも塗っちゃいます。この子がね本当にいい味出してくれるんですよ。黒目の真ん中から全体にね馴染ませるように塗っていくんですけど、なんかなんていうの、わかる？このなんか程よくなんかツヤ感を出してくれる感じ。ラメ塗ってますってよりかはなんかまぶたがなんかツヤってるって感じ。なんか意味わかる？で、次ね、この白いラメを取って目頭に入れていきます。小指でね目頭にねポーンと乗せていきます。こんな感じで少しキラッとするぐらい。で、お次にこちらの一番黒いカラーを塗っていきます。これでですね、もうこの二重幅ぐらいまでまたグラデーションにしちゃいます。こうやって一気にね目の印象変わるから、すごいおすすめ。こんな感じでちょっとスモーキーな感じに。締め色をねちゃんと使ってあげるとピンクメイクもね腫れぼったく見えないので、ほんと締め色大事ですよ皆さん。はい、じゃあ次こちらのエクセルのスキンリッチシャドウのロイヤルブラウンのカラーを使っていきます。この付属のねチップを取ってもらって、この一番暗いカラーで目尻のラインを描いていきます。これ色がやっぱねいいんですよね。結構ね最近囲み目っぽくしてるから、だいぶ結構がっつり目に引いちゃいます。こんな感じで、でここは内側に入れておく。で、このまま涙袋を描いていきます。これはねマジね本当にあまりガッて描いちゃうとクマっぽく見えちゃうから、ほんと少しずつこんな感じで描いていきます。はい、次ねこちらですね、結構いろんなところで紹介はしてるんですけど、ズーシーの星空リキッドアイシャドウの03番を使っていきます。もうほんとこれに勝るマジグリッターないから、みんな買ってほしい。涙袋ぷっくりさせたい人マジ必見。もう天才このグリッターで、これを僕結構前はオレンジメイクの時はガッツリ乗っけちゃうんだけど、あの今のメイクの場合は結構スモーキーなかっこいい系のメイクにしたいので、若干ね若干こう細くこんぐらい入れていきます。こんだけでも全然変わるから、黒目の終わりぐらいまでこんぐらい、ほら見て、一気に涙袋できる。このグリッターマジでおすすめ。本当に。はい、で、アイライナーこちらですね。ズーシーのアイライナーを使っていきます。これね、未だに漢字が読めない。応急なんとか、応急押しな、応急押しな、わかんないけど。使っていきます。で、これ先が筆っぽくなってるので、本当にね、めっちゃ細いんですよ。だから超描きやすいし、ラメをバンバン乗っけても、めっちゃ発色良くなってくれるから、すごい良くて使ってるんですけど、注意点は、若干乾くのが遅いから、ちょっと瞬き我慢して放置してあげるといいと思う。そう、じゃないとね、結構滲んじゃう気がするから、乾いたらもう完璧なんだけど、あとライン描くときにポイントがあって、最近はですね、半目メイクっていうのを僕してるんですよ。何かっていうと、指原さんのメイク動画をね、最近見たんですけど、指原さんのメイク動画で言ってて、なんか人って喋るときに、こうやって喋んないじゃないですか。だいたい気が抜けて友達と喋るときとか、多分このぐらいの顔で喋ってるんですよ、人って。なんかこの顔で盛れるように、もうこの顔のままメイクしちゃった方が、多分可愛くなれるっていう風に言ってて、僕まあ可愛くなりたいと思ってないけど、なので、この顔のままメイクした方が、常に完璧な状態で入れるっていう風に言ってて、確かにそうかもしれないと思って、だから最近こんぐらいの顔で、いつもメイクしてます。結構僕の場合は元が釣り目っぽいので、黒目の上側をちょっと太めに描くように最近はしています。はい、こんな感じでまずね、目の形を補正していきます。次にこちらのエクセルのスキニーリッチライナーのグレージュで、上からね、ぼかすようにラインを綺麗にしていきます。シ
シャドウのね、グラデーションにつなげるように、ちょっとぼかしながらラインを引いていきます。このまま石灰線も描いちゃいます。はい、こんな感じですね。だいぶ目が大きくなりました。じゃあ次、下まつげ描いていきます。これもだいぶポイント高い。この下まつげ描くのは、僕中国メイクから教わったんですよ。中国の方が最近ね、皆さんこうやって下まつげを描くんです、自分で。ライナーで。それを見て、あ、描こうと思って、下まつげをね、描き始めました。最近割とね、描いてる人結構見かけるから、日本でも。だんだんと、僕の時代が来ている。はい、こんな感じで、描きました。で、次ですね、こちらの、ケイト、ダブルラインエキスパートで、二重の線と涙袋を描いていきます。はい、で、次、チークが、こちらのね、カラーを、アイシャドウと同じやつを使っていきます。ここにね、縦に、頬骨を削るように、塗っちゃいます。あと鼻にも、ちょんちょんと塗ります。はい、次リップなんですけど、リップこちらですね。マージーの F2 番、チェインチェリーってカラーですね、を使っていきます。ちょっと深めなティント。色がね、めっちゃ可愛くて最近使ってます。なんかやっぱりピンク系とか赤系のメイクすると、リップの色濃くしたくなっちゃうんですよね。シャドウに負けないように。こうやって、ね、指でぼかしていきます。で、上はね、この、ここだけ、ここは全く塗らずに、ここだけぼかしていきます。こんな感じの、カラーですね。ちょっと、女性っぽいかな。で、本当だったら、ここでハイライトをつけるんですけど、最近ハイライトをね、使わなくなったんですよ。なぜなら、マスクするじゃないですか。で、マスクの中で、勝手に濡れてツヤ感が出てくるので、ファンデーションとかの。そこで、さらにハイライト塗ると、なんかね、余計よれてる感じに見えるなと思って、最近はもう完全にマット仕上げに僕は、しています。で、仕上げにするのがこちらの、マーシフィールドの SC ブルーパウダー A ですね。もうこれで、本当にサラッサラにしてくれるので、マスク崩れが本当にしなくなる。本当に優秀なパウダーです。これをね、割と全体的にもう塗っちゃいます。もうサラッサラで。これね、水パシャパシャってやっても弾くぐらいの、防水効果があって、本当に優秀なパウダーなんですよ。サラッサラにしてくれるので。で、出かけるときはこのね、マーシフィールドのさっきのパウダーと、このね、ファンの方からもらったんですけど、セザンヌのパールグローハイライト01番、シャンパンベージュ。まあ、めっちゃ有名だと思うんだけど、これで本当に、僕が前使ってた、Mac のエクストラディメンションよりも発光がすごいので、逆に使いすぎ注意なんですけど、これを、まあ、ポイントで直した時に、ちょちょんと塗って、ご飯食べる時とか、完璧な状態にしてます。だから、これとこれを最近は持ち歩いてます。試しにつけよっか。これで本当にすごいんですよ、マジで。ちょんと、ほら。もうこれね、マジで発光感すごくて。だから、普段使いってよりかはお直し用って感じ？なんか、どんな時でもツヤ感出してくれるとで、すごいいいんですけど、こんな感じで、すごいんですよ、発光感が。すごいじゃねえか。はい、こんな感じでメイクが完成したので、服を着替えていこうと思います。はい、こんな感じでメイク完成しました。セブさんのハーフアップにしてみて、あとメイクは最近結構ピンクブラウン系の色味で、リップも割と深めなものを使うことが最近多いですね。はい。で、服はジョン・ローレンス・サリバンっていうブランドのニットに、下はレザーのパンツ履いてます。今日暖かいのでこのまま出かけちゃおうと思います。はい。久々にね、アレツの王者からハウレになれる毎日メイクということで、僕のゲットレディウィズミー毎日メイクを紹介したんですけど、ぜひ参考にしてもらえればなと思います。時間がないんでそろそろ行きます。はい。では本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。いつもありがとうございます。ギテでした。バイバーイ。